洗濯機がガタガタうるさいとか、掃除するたびに動かすの大変じゃない？でも、これ見て。この便利な洗濯機台があれば問題解決。高さも幅も自由に調整できて、キャスター付きだからスイスイ動かせるよ。しかも、耐荷重は 500kg まで。すごくない？今、Amazon で期間限定のセール中だから、ぜひチェックしてみてね。QR コードかリンクをクリック。フォローしておくと、他にも便利なアイテムが見つかるかも。